例えばへのへのもへじは誰でも描けるけれど、それぞれ配置ですとか形が違って、違うへのへのもへじが描ける。だけど誰でも描ける。そういったことがあります。うまく描けないってなったり、どうやって描いていいかわからない、それが描きたくないになったり描けないになったりして、描く意欲や興味のないところまで行ってしまう、そういう子どもたちへの描画の大きなきっかけになるのではないかなと、絵描き歌の可能性を私は気づいています。